こんにちは、沼です。アナザーエデンやっていきます。今回は、アンモナイトと踊ろうではなくて、大泥棒ワルラスの攻略をやっていきたいと思います。で、僕が釣りの生放送を最近してまして、アナデンの。で、釣りしてたら、リスナーさんから、あ、そういえば裏ボスまた出たみたいっすよ、という情報を寄せていただいて、速攻で攻略しに行こうかなと思っております。で、竜宮城の外伝を越した後に、今、二の丸の右側の方に来てるんですけど、三の丸の右側の方の二の丸につながる、扉をくぐ、上の方にアンモナイトが大量に発生してますと。で、こっから物語がスタートするみたいです。早速行きましょう。で、道塞いでますと。で、さっきちょっと実は入っちゃったんですけど、この屏風が、金の屏風が実は閉じていて、で、さっき、もう明らかに怪しく青く光ってたんで入ったら、収録機材がトラブってしまって、またゼロからやってます。なので、屏風は開いてます。見たかい。何よってそりゃ、表のアンモナイトもどきの大群に決まってるだろうと。さあ、ということで、なんとかしてあげましょう。いやーでも本当生放送してると本当にいろんな情報を皆さんがお寄せいただけるので非常に僕は助かりますね。僕はそのあの電話すごいしっかり自分なりに頑張ってはいるんですけど、やっぱり限界があるので情報とかに追い払えばいいの。これかわいそうじゃない、なんかかわいそうじゃない。まあ倒すか、かわいそうだけど倒すか。はい、追い払いました。で、サンゴを取り除いてあげて、これ上に行けるけどなんか意味あるのかな。あ、宝箱、ラッキー。あ、魚の石でかいっすね。釣りをされてる方はこの嬉しさが分かっていただける方多いと思います。僕もね、本当にね、釣りまだ全然初心者なんですけど、リスナーさんにこのタイミングですとか、あ、こういうやり方でなんか比較的簡単に釣れますとか、もう結構いろんな情報を寄せてもらっているので、あ、釣りまだちょっと始めてなくてよくわかりませんっていう方は僕の生放送に来ていただくと非常にいいと思います。僕の話は一切聞かなくていいんで、そこにいらっしゃるあの有能のリスナーさんたちの話を聞いていただくと非常にためになるものがあると思います。で、通れるようになったので上行きましょう。で、ボス自体は、まあ、そんなに強くはないと聞いています。これですね。これですね、大泥棒、ワルラスと。かなり昔に先を越されていたようだ。はい、レベル33だね。多分そんなに時間はかからないでしょう。あ、でも硬いわ。2ターンだ。おーい、終わりかな。終わりかな。はい、終わりました終わりましたちょっとびっくりしてしまった。終わった倒すと、今多分勲章をもらえたと思うので、それを確認しましょうと。ここですね、キーラハマの砂は尽きるともというところで、大泥棒ワルラスを討伐する。ここで黒の石が20個もらえますので、ぜひぜひ皆さん、竜宮城をクリアされた方は石を20個もらうためにワルラス討伐をされてはいかがでしょうかと。そっか、もうちょっとこういろいろあると思っていたので、こう身構えていたんですけど、さっと終われるものなので、ぜひ皆さんもこの動画を見て、あ、そういえばまだ倒してなかったなという方がいれば、討伐に行かれるのもいいかなと思います。行います。もしよろしければこの動画への高評価、またチャンネル登録いただければ非常に嬉しいです。
高評価とチャンネル登録いただけますと、僕のやる気が100今後もまたより一層動画投稿頑張っていこうかなという気になります。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。